はい、モコフィットネスです。今日もちょこっと雑談始めていきましょう。今日はですね、ポックのエアロヘルメットのご紹介です。はい、ですね、張り切りすぎて声が裏返ってしまったのでついつい笑ってしまいましたけど、ノーカットでいきたいんで、取り直しは絶対したくないんで、このまま張り切っていっちゃいましょう。ですね、ポックのエアロヘルメットなんですけども、何年ぶりでしょう。僕がポックを、もうね、僕のビログを見ていただけたら分かると思うんですけども、僕もう6年7年前からポックをかぶってるんですよ。でなんか流行ってきちゃって、なんかもう嫌になっちゃってね、また偏屈もこなんで、かぶらなくなってしまったんですけども、まあまあね、モデルチェンジしててもいまいちなんか過去のやつとなんか変わり映えがないかなっていう感じで、まあずっとポックから遠のいて言ってたんですけども、この度ですね、ポックのエアーヘルメットですよ、その名もですね、プロケンエアーですね。これプロケンで合ってるんですかね。なんかプロケンエアー、なんかポケモンの新しいも大丈夫ですか今日、なんかついてきてます皆さん。ですね、なんでそう言ってるのかっていうと、まあもうその7年8年前ぐらいにもうエアロヘルメットのっていうのが出てて、それから一切エアロヘルメット、まあ TT ヘルメット、モデルチェンジしなかったんですよ。でもうほんと初のモデルチェンジって言っていいぐらいでしょうね多分。はい、で満を期して出ました。正面から見るとなんもね、やっぱりポックらしいつまんないデザインっていうか、あのシンプルすぎるデザインで、横から見るとちょっとなんかのシンプルの中にもなんかおしゃれさがあるんじゃないっていうところなんですよ。ところがですね、この後ろから見た時のね、このかっこよさ、まあ横からもね、すでにおしゃれさが出てるんですけど、この後ろがね、バサッと切れてる。まあ、まさにカムテールを、顔面にカムテールをかましてきたって感じですよね。これがね、ものすごくね、やっぱポックうまいなって思います。なんのこっちゃないんですよ。なのになんかおしゃれチックなね、こんなおしゃれすぎて、これだったら渋谷新宿これ被っていけますよね多分。まあ人の目がね、もうスクランブル交差点で人の目が気になると思いますけども、そこはですね、プロケンエアーのね、性能を生かして風を切ってね、スルーしていきましょう。はい、まず、どんなテクノロジーなのかっていうところなんですけども、内蔵エアロチャンネル、ところですかね。はい、ここはですね、まあ蒸れるじゃないですか。それをですね、やっぱりなんとか払拭したいっていうところで、この前のベンチレーション3つ、はい、たったこの3つで全て風が中でこうきちんと頭全てに風を通すような、どこもなんか通らない部分がないようにしてあるそうです。だから熱中症もね、あるところまでは防げるはずです。そして後ろの大型ベンチレーションって言ったらいいんですかね、カムテールになっているので、そこから一気に自分の汗を放出するというね、機構になっております。はい、そしてですね、TT ヘルメットと思いきや、普段の練習にとか、まあ、ローディとかにも行けるように、例えばですね、空力とサウンドを最適化されたイヤーカバー、はい、この横見てみると分かるんですけども、こう耳もね隠れるようになってるじゃないですか、ここでね、耳がある、隠れる隠れないでかなり空気抵抗が違うんですけども、まあ、あくまで TT なんで耳はかぶせてくるんですけども、これがね、実なところですね、風切り音がかなり軽減されるそうで、これ皆さん今ロード乗ってることを思い浮かべてください。外で練習してる時とかに風の音が一切聞こえなくなって、この風切り音が聞こえなくなると、そうです、没入感、練習への没入感が半端じゃないんですね。はい、なのでかなりその練習のマインド集中できる、はい、そこがかなり僕ね、いいところだと思ってます。あ、トレーニングなんでね、あくまで。でそれじゃ あ車とかね、人の声とかね、チーム練習とかね、そういうのね、やっぱり聞こえないといけないものが聞こえないって危ないんじゃないのっていうところは、
ところもやっぱり計算されていまして、周囲の声はきちんとね入るように設計されてるそうです。これはもうね気になるからもう僕買いましょう。もうこれ買うしかないですね、買ってねこれもう評価しますよ、これね5万6000円なんですよめちゃめちゃ高い、めちゃ高いですよ。ただあれですかね、エアロヘルメットの TT ヘルメットの中ではまあまあ比較的安くはないけど高くもないってところなんでしょうか。はい。であとはですね、エアロ効果、そのスピードをね、自分のそのタイムにつながるところ以外にも、レンズですね、レンズはこう外して後頭部にきちんとねはめられるようになっていまして、ねコンビニ行った時とかね、これレンズ外すのはいいけどこれどうすんねんって話ですよね。なんかねハンドルの上にこう優しく置いたってなんかパラーンと落ちちゃって傷つくとかもショックですからね。ここの後頭部マグネット収納システム、はい、これはね非常にまたねいいところではないでしょうか。はい、皆さん実際いかがでしょうか。ふざけてますけど、TT の人はね、もうこれかなりいいなって思う方もいるだろうし、ローディーの方でもね練習としてね少しでもねタイムとかね人についていける、ついていくのがね本当数秒でもね変わってくると、それはそれでその時のトレーニングの質がね本当格段に変わります。はい、これ前も言ってるんですけど、もちろん自分の実力以外に、自転車、あとウェアですね、それで要は自分のその身体能力以外のスピードアップって何につながるかっていうのは、少しでも稼いでいけば普段ついていけないグループについていけたとするじゃないですか。で、皆さんチーム練習したことある方だったらはっきりとわかると思うんですけども、ちぎれた時点ではっきり言って練習の質はガタ落ちになります。はい、ついていけるかいけないかっていうところでついていけたらめちゃくちゃトレーニングの質って上がるじゃないですか。なのでこういうヘルメット一つにとっても、でヘルメット一つってもヘルメットの空気抵抗の恩恵でかなりでかい部類に入りますので、まあ何気にすね毛と同じっていうのがまた笑えるところなんですけどね。はい、今回このぐらいでやめておきます。それではですね、皆さんの考察力が半端じゃないよのコーナーでございます。ですね、前回の、ビログなんです。44歳ローディの現実というね、動画がアップされたんですけども、僕のね、フル食動画ですよ。見てください。その中でね、コメントがね、来たんですけども、ユージさんのコメントです。咀嚼音いらない。やっぱり僕も実は編集してる時に気になってたんだけど、あくまでもリアルな自分を見せたいというビログを作りたいという熱心な僕の気持ちがあって、咀嚼音を消して口を閉じたりカッコつけた食べ方を見せたくなかった。僕はもっとワイルドで山男みたいなタイプな、こうガサツな人間なんで、そこは絶対に出してきたかった。ワイルドすぎてちょっと早食いだったせいか、隣のトトオさんのコメントですね、咀嚼しないんですね。で、咀嚼音いらないっつってぐちゃぐちゃ食べてて行儀悪いところのワイルド感を出してて、それで早食いになっちゃったんで今度咀嚼しないんですねになっちゃって、なんかこれ咀嚼音いらないと咀嚼しないんですねのこの2つのどんだけ僕を考察してるの、そっちがすごい。はい、そんな中ですね、またさらにすごく考察力が高い人がいたんですけども、前回のちょこっと雑談ですね、ゆたけさんのコメントです。 GMT にちなんで服をウェンにしたんですね。むこさんさすがです。これだからどこまで僕を考察してるの、もうホエールのコメントが一切ない、もう服にもう見ちゃ、もう目がいっちゃってる。めちゃおしゃれでしょ。で、おしゃれだけではなくて今回です、で、あまりにもこのゆたけさんの GMT にちなんで服をウェンにしたんですねっていうのがあまりにもちょっとうますぎて、もっとゆたけさんはちょっと、もうちょっと違うところで才能を発揮した方がいいと思う。はい、そんな感じでですね、今日もちょこっと雑談、終わりにしましょう皆さんも、ほんとね、変コメね、勘弁してください、終わりにしましょうか。はい、それではいつもですね、ちょっとでも楽しかったらいいね、チャンネル登録お願いします。そして下の概要欄から SNS チェックしてみてください。サイクルジャージインフィニット、よろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。バイバイ。